テーマというのが定められております。まず一つ目のですね質問ということで、行財政改革についてのお考えをですね、そこに記載はありますけれども、より詳しくお話を伺ってまいりたいというふうに思います。これで今度はですね、順番は中村さんから進めさせていただきたいと思います。3分以内で行財政改革につきましてお考えをお聞きしたいと思います。よろしくお願いいたします。はい、ありがとうございます。行財政改革につきましては、これは言わずもがなでございますが、財政が悪いから行財政改革をやるということがございます。今大川市の財政は非常に悪いございます。貯金がわずか皆さん11億円しかないんです。これは筑後各市と比べまして最低でございます。お隣の柳川市、ここは50億円ございます。またさらにその先の八女市は92億円も持っているんです。なぜ大川がこのように貯金が少ないのか、それはちょうどお隣の大木町との合併、これに失敗したことが大きな原因でございます。まあ、しかし過去のことを挙げつらっても仕方がございません。私はまずは本市財政の計画を根本的に見直し、財政を豊かにする努力をしていきたいと思います。次に人件費の削減でございます。これは本市の箱物、特に図書館を民営化する、あるいは民間委託する、こういうことでだいぶ削減できるんじゃないかと思います。私は先般武雄市に行ってまいりました。あそこの素晴らしい図書館を向いてまいりました。あそこの図書館は音楽が流れ、コーヒーを皆さんが飲め、そしてその中で読書ができる、大変素晴らしい環境ができております。しかし皆さん、武雄市にできて大川市にできないわけないんです。ぜひ大川市でもこうした環境を作り上げていこうじゃございませんか。もう一つ、それは清掃事業の民営化です。現在も一部民営化されておりますが、まだまだ市の勉強部門が残っております。私はこれを完全民営化したいんです。そして市はリストラ、あるいは支出削減、そうしたことばっかりやってはいけません。大川市はお金を儲ける、そういう市役所にしていきたいと思います。ですから私は大川市に販売課というのを申請したいと思います。大川市に販売課を設けて、そして大川市の産品、中でも工業ですとか、あるいは農業業、そういったものをですね、全国に情報発信して売っていきたいと、こう考えております。大川市には有能な職員もたくさんおります。こうした職員の皆様方に働いていただきまして、本当にそうした豊かなお金を儲ける市役所にしていきたいと考えています。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。それではすみませんね、拍手を私が促した時でお願いいたします。もう次の拍手の機会が一番最後かなというふうに思いますので、どうぞ皆さん時間短縮になりますので、どうぞご協力をお願いいたします。それでは、次石橋さん、ご説明をお願いいたします。私の行財政改革の具体的についてはですね、もう徹底した財政基盤の見直し、これは絶対不可欠な問題だと思っております。その中で一つ二つ言えば、新職員の削減、また給料の削減、臨時職員の削減、それから特別職報酬の削減、それなりにいろいろな削減対象というのが あると思います。こういうふうな削減とともに、次の項目にある継続事業および予算についての見直し、これは全体的に不可欠だと思っております。これについては予算書の中で明確に削減対象となる数字も出てますし、そういうふうな強硬的なものをやらないと、税収のない今の現状の行政の中身では、財政では、本当いろんな企画を持たれても所詮絵に描いたもしであり、何をやるにしても皆さんご存じのように財源確保がなければ何もできないのです。であれば、どこで今予算的に厳しい中で、
どういうふうな財源の確保の方法を取るかといえば、やはり経費削減だと思っております。次に、各予算の中にでも、私たちはちょっと先ほど紹介の中で言われて、いろんな会社を、ね、立て直してやってきてる計画の流れですね。今の御会社の予算書を私何回か中にさせてもらってるんですけど、これだと、まあ、一月で、倒産するような予算の中身ですから、まあ、そういう中身をですね、一般企業の経営感覚の、まあ、やり方で削減対象となるものは的確に削減し、財源を確保したいと思っております。それから、行財政ですから、次に行政の改善という形を私は挙げてますけど、これについては分かりました。最後にですね、行政の改善というのがありますけど、市職員は皆さんがどう考えられているか分かりませんけど、私たちから見てもね、生ぬるすぎます。正直言って生ぬるすぎ、まあ、そういう中でですね、やはり今後は、縦割り社会じゃなくて、もっとね、コミュニケーションを取りながら市の職員とやりたい、今後改善していきたいと思っております。すいません、ちょっとこれで終わります。はい、ありがとうございます。すいません、ちょっとタイムボードが見にくいようですね、しっかりと確認していただきますようにお願いいたします。それから会場の皆様、すいません、資料が、お席の順番と違うかと思います。資料の方は五十音順で綴ってあるようですので、ご覧になる際には五十音順であるということをご認識いただければというふうに大変ご迷惑をお願いします。それでは、鳩山さん、ご説明をお願いいたします。行財政改革について私の考えを述べさせていただきます。もちろんコストの削減、無駄があれば徹底的に削るということはしなければいけないと思っておりまして、これは民間企業の皆様方は誰もがやっていることでありますから、そういったことをやるのは当然のことと思っております。先ほどお話が出ましたけども、縦割り行政の弊害である重複がないか、そういうことがあったらもちろんやめていかなければいけないと思っておりますし、逆に細分化しすぎていて市役所という組織がうまく運営できていないようなこともありますから、そういうこともやめていかなければいけない、変えていかなければいけないと思っておりますけれども、私はただやみくもに市職員の皆様方の人数を減らす、あるいはお給料を下げますよというのは、市職員の皆様方のやる気をそぐ行為になるわけでありますから、私は危険な考え方と思っておりまして、ただ短絡的な役人いじめというのは安易なポピュリズムにつながるというのが私の思いでございまして、やはりそういうことではなくて、むしろ逆の発想に立って、市の職員の皆様方にやる気を精一杯出していただいて、何と言いましてもこの素晴らしい大川市、そして大川市に住む市民の皆様方のために働きたいと思って市の職、市役所に勤めておられる方々であり、あるわけでありますから、そういう方々のやる気を最大限に引き出して、やはり市役所全体として元気な大川を作るための勇気ある第一歩を踏み出すことが私は肝要だと思っております。もちろん私はこの私以外の3名の方と違って行政経験ございませんので、市の職員の皆様方にどういった方々がいるかということを存じ上げませんけれども、やはりまず私が市長にさせていただいた暁には、どういった方々が大川市の市の職員としておられるのかというのをしっかりと把握をさせていただいて、人を知るということを最初にさせていただいて、適材適所にそういった方々を配置をしていかなければいけないと思っておりますし、先ほどの話と重なるかもしれませんけれども、スリムで効率的な行政運営というのも当然大事ですし、当たり前のことでございますけれども、先ほどから申し上げたように、何よりもやはり大事なのは大川の総合力でございまして、先ほども申し上げましたけれども、市と市民の皆様方の垣根を越えて手と手をつないで、今まさにアベノミクスで日本の経済が動き出しているわけでありますから、今がまさにチャンスだと私は思っておりまして、攻めある姿勢をすることによって市の税収が上がれば、それは市の予算が上がるわけでありますから、私はそういう姿勢をしていきたいと思っております。ありがとうございます。はい、ありがとうございました。それでは、最後に江上さん、ご説明をお願いいたします。私の方から行財政改革について、お話をさせていただきます。
まずは今いろんな方がお話がございますように、基本的にはコストを削減するのは当たり前でございますけれども、まずその市民の手足となってくれる市役所の中、かなり歪みがございます。それぞれの部署でうまく機能していないところもございます。ある面では行政サービスが行き届いていないという中で、やはりスムーズに皆さん方の声をしっかりと受けるような体制を再構築しませんと、なかなかコスト削減、人員削減、そればかりやっておっても機能していない状況でございます。ある部署では仕事が多すぎる、ある部署では仕事を暇な部署もあるというような現状も含めて、いかに効率よく人員配置をし、また適正化計画の中で人員を配置をしませんと、過剰に急激に職員を減らすのも、皆様方に対する行政サービスはかなり低下をするかというふうに思います。そういう面ではちゃんと計画性を持って市民のサービスがどこまで最低限できるかということも踏まえて、そういう行政改革をやりませんと、一概にもっと削るとかそういうことは重要でございますけれども、無駄は極力省くと。しかし市民サービスが行き詰まったような行政システムではかなり市民に迷惑をかけるというふうに思っております。その中でまず今の体制かなり歪みがございますので、私はまず市役所の中を再建させていただくと、そういう中に皆様方にお一人お一人の声が聞けるような行政サービスを徹底してやれるようなシステムにやっていくというふうに思っております。それが基本ベースの中で、今お示しをしておりますように、市長と三役の給与見直し、これは当たり前の話でございます。もうどこの自治体もこういうことはやっておりますし、組長さん三役はやっております。しかしながらこれは議会のご理解もいただきませんと、なかなか私がやりますと言いましても難しい点もございますので、これはもう議会のご協力のもとに早期にこれを対応させていきたいと思います。行政経費の削減はこれは当たり前のことでございます。まだまだ一つ一つ探してみますとかなり無駄な部分もございます。補助金の中にも無駄な補助金を出しておる部分もございますので、これも有効的に部署だけが得するようなやり方ではなく、多くの方々にメリットのあるようなやり方を心がけていきたいというふうに思っております。そういう中でさまざまな行政経費の削減まだありますので、またしっかりと考えながら市民の声を聞きながらやっていきたいと思います。どうぞよろしくお願いします。